はいはい、どうもよっちです。ですね、今日は新しい焚き火台を買ったので、ちょっと使ってみようかと思います。はい。まあちょっと前のもそんな使ってないんですけど、ちょっとこっちの方がより焚き火を楽しめるのかなと思ってですね。はい。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りいたします。じゃあ開けていきます。ほいほいほい。ほうほう。こんな感じですね。よいしょ。ほうほう。はい、これは上のですかね。はい、上の部分ですね。上の部分は後でいいとして、お、これ、はいはいはい。これが足場ですかね。はいはいはい。こう、見えますかね。六角形で、こうか。はいはいはい、こんな感じね。で、これが、上の部分ね。なんか青いフィルムが貼ってありますけど、剥いじゃいますね。剥ぎます。これ剥げ、これどう、剥がしづらい。いっか。両面貼ってありますね。これ剥いでいいんですよね。まあまあまあ。はい、とりあえずフィルムは取ったんですが、なんか接続部のですね、青いフィルムはちょっと剥がしづらいって感じで、ところどころが残っちゃってますが、はい、まあ気にせずやってみます。はい。合ってるかな。で、ここ、なるほど。で、これを乗せるのかな。どっちかな。これどっちかな。はいはい。こうかな。よし。ここはこれを最後にね、使う時には使おうかと思いますが、とりあえずこれでいいのかな。はいはいはい。一応する前にこれしときます。よいしょ。どうかな。でかでか。これはちょっとでかすぎるか。よいしょ。はい。つくかな。実に。
じゃあちょっと気をつけていこうかと思います。はい、頑張ります。今日は最初からティッシュを使ってみます。あれ、ついたついた。つきました。よしよしよし。
ね。よいしょ。はい、今日はですね、はい、キャンプにはカレーってことでカレーを作りたいと思います。はい、完成です。はい、ココイチのカレーでした。はい、じゃあちょっとココイチのカレーを食べていきたいと思います。大丈夫かな。お、危なっ。ちなみにカレーはこんな感じです。見えるかな。はい。ちょっと火が危ない感じがするのでちょっと離します。よし。じゃあいただきます。うん。
はい、はい、カレー美味しかったです。ですね、新しい焚き火台、前のに比べて、こう、そうですね、いろんな形で組めれるので、いいかなと自分は思うんですけど、どうですかね、ちょっと人によっちゃ大きすぎっていう場合もあるかもしれないですけど、でも、はい、焼く範囲も広くなりますし、いろんな組み方もできていいかなと個人的には思います。はい、じゃあこんな感じです。はい、ご視聴ありがとうございました。よかったら登録の方もよろしくお願いします。ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。